テムプレゼンツ平原綾香のハラホロシアター、ハラホロシアター。日照エステムプレゼンツ平原綾香のハラホロシアター。こんばんは、平原綾香です。このハラホロシアターは私のお部屋に遊びに来てもらってくつろいで一緒におしゃべりするような、そんな番組です。さあ、今週もトークセッションで福士誠二さんにお越しいただいております。もう本当に盛り上がったので、こうちょっとね、小出しに出していかなきゃいけなかったんですけれども、いよいよ今週がこのトークセッション最終回となりますので、ぜひぜひ楽しみにしていてください。さあ、ここで一曲お届けします。平原綾香のハラホロシアター。改めまして、平原綾香です。平原綾香のハラホロシアター、皆さんからのお便りたくさんお待ちしています。福士誠二さんがゲストなんですけれども、話がとっても盛り上がったので今週も聞いていただきたいと思います。このミッションの話もちょっと聞きたかったんです、はい、これミッションというバンド、私もライブ2回目の2回目ですね、ライブ行かせていただいて、ほんとね、曲もね、歌も歌詞もいいんです。そもそもこのミッションをやろうと思ったきっかけって、もともとはそのハマーっていうのと、うんうん、僕が舞台演出やってる時 の、うん、あの作品音楽を作ってくれてたんですよ、ハマーが。あー、それが出会いだったんだ。ハマーは音楽家なんで、うん、ドラマとか映画とか舞台とかの音楽も作るんですけど、うんうんうん、それがやっぱ出会いで、それから仲良くなっていって、まあ飲み屋というかカラオケのできるようなところで飲んでたら、あれ歌えるねみたいな浜が言ってくれて、うん、そういうのもきっかけにちょっとずつこう形になっていったんですよね。へ、まあ、レコーディングというかちょっとこうエンジニアさんの講習みたいなのが多分浜にちょっと一回あったことがあって、うん、でせっかくだったら一曲作って福士くんが歌って、うん、その歌をエンジニアさんがどうアレンジするかっていう講習にしたいんだけど福士くんどうみたいな、あ、全然僕は歌えるんだったら歌いますよって言ってて、うん、曲作ったんですよ。そしたら何ですか、デビューも何もしてないんですけど、結構何年か前に一曲できたわけですよ、うん、そのちゃんとレコーディングもしたんで。それは自分で作曲を。それはまた溝口さん。ああ、なるほどね。そっから始まってたんで、うん、デビュー前というかライブ前から何曲かストックがあって、うんうんうん、じゃあこれはもうやってかないともったいないよねみたいなことで、どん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 こう膨らんでって、今年2月に初ライブやらせてもらって、うん、まあ、去年から配信とかはちょっとこそこそと僕の名前出さずに一回配信したりとか、わざと。自分が歌手としてデビューするっていうのは想像していました？想像何パーセントかは思い描いてたというか、夢描いてたというか、もともと音楽好きだったし、うん、音楽の世界っていうのは、まあ、絶対に離れないもんだと思ったん で、ミュージカルとかもまあやらせてもらうことがたまにあったのもあって、うん、まあ、いつかなんかそういうこと、まあ、CD とかにならなくてもライブができたりとか、うん、できたら面白いなとはちょっとだけは思ってた時に、ね、ハマーとの出会いっていうか、まあ力添えをお借りしたというか、うんうんうん、まあでもその今後自分で歌詞をね、そうですね、書いていくこともあるでしょうしね、なんかこうタイミングでたわいもないことを書くかもしれないし、うん、書いたらも書いてもあの曲にならないかもしれないし、いやいや、もう今後のね、その俳優としてもそうですけれども、歌手としての誠二さんもとても楽しみです、うん、そしてもう一つ、忘れてもらえないの歌、はい、これはミュージカルですか？ミュージカルではないですね。でも歌もありますし、うん、音楽楽器とかも出てくるので、まあ、音楽にちょっとこう近いというか、でもこうミュージカルってセリフを歌で歌ってっていうようなイメージじゃないと、お芝居の方だと思いますね。なるほど、はい、でもこれびっくりしたのが、福士誠二さんサックス奏者の役。そうですね、アイアの前では言いたくなかった話ですねこれは見に行かなければ。いや、ぜひもうダメ出ししてくださいすぐ楽屋に来て、あの吹き方は違うとかでもなんかまたちょっと違う感じの表情ですもんね。そうですね、ちょっとまあ時代も昔の時代をなんかこう舞台になると思うんで、うん、衣装とね、やっとチラシができて、
へー、でもなんかこのまた時代感がねすごいかっこよさそうな舞台なんですけれども、東京公演が10月15日から30日まで、はい、TBS 赤坂アクトシアター。大阪公演もあります。11月4日から10日までオリックス劇場であります。ありがとうございます。これからねいろんなまた挑戦をするんでしょうね。そうですね、なんかやっていきたいですよね。うん、何があるかわかんないですけど、挑戦というか新しいことは好きかな。そうですね、まあちょっと挑戦の意味では、はい、お世話になるところもあると思うんですけれども、はい、そうなんです、挑戦としてはなんと本当に私のミュージックビデオに初めて、はい、俳優さんが出演いたします。そうなんですか。あら、で、ま、俳優さんが出演されているあのミュージックビデオはあります、うん、過去に。だけど私平原綾香と俳優さんが共演することはありませんでした。光栄なことを聞きまして、ということで福士誠二さんが初めましての MV に出てくれます。やった、これはなかなか人生貴重な嬉しい、ね、嬉しいです嬉しいです。でまたあのこれもね、あの大丈夫かなと思ってたことなんですけど、あの俳優さんであり、はい、アーティストですからね福士誠二は。 ありがとうございます。だからまあ私が誠二さんのあのミュージックビデオに出るようなもんなので、はあ、大丈夫なのかなと思ったんですよ。だってほらアーティスト同士で出るってあんまないじゃない、あのコラボ以外。ああ、そういうことか。あ、全然大丈夫ですえ、なんならレギュラーにしてもらいたいぐらい、全然シリーズ化でもいいぐらい本当僕は全然大丈夫ですね。あ、よかったです、嬉しいじゃないですか。いやもう、うん、なんかねこのね表演のご縁からはいあるわけなんですけど、すごくね泣けるミュージックビデオになっておりますから。いいですね。で2人ともちょっとね外国チックで、そうですねこの我が我がを喋った僕が外国チックというね、ま、でもどこの国とかそういうことではない、そうそう、そのメッセージも含まれているような気がしますね。うん、なのであのぜひミュージックビデオもね楽しみにしていてください。さあということで、ミッションのワンネスというデビューアルバムですね、はい、これも皆さんに聴いていただきたいし、忘れてもらえないの歌、この舞台も10月から東京大阪とやっておりますので、皆さんぜひ行ってください。よろしくお願いします。さあということで、福士誠二さんとは来月から1ヶ月間ラジオドラマでお世話になります。こちらこそです。これが緊張するね、どうなるか分かりませんが、うん、あやも頑張りたいと思います。ということで、平原愛香のハラホロシアター、ゲストは福士誠二さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。平原愛香のハラホロシアター。